プロジェクト世界カラフルステージフィーチャリング初音ミク。はい、始まります。こんにちは、さくいです。今回はですね、俺がいつも出さないようなちょっと動画をね、出していきたいと思います。それが何かっていうと、タイトル見たらね、もう皆さん絶対わかると思うんですけど、攻略動画です。はい、俺がさ、攻略動画出すことなんてさ、もう12年に1回ぐらいしか多分ないから、もうこの動画めちゃめちゃレアです。もうね、プロセカのね、10連ガチャでね、星4が10体出るぐらいの確率ですね。まあどういう攻略情報かっていうと、まあまずね、今回は集会についてのね、お話なんで、まあ集会してない人にとってはなんだこれってなると思うんですけど、まあとりあえずね、皆さんも知識として入れておいていいのかなって感じですね。まあとりあえずイベント見ていきましょう。ただいまですね、今来てるエナナンのイベント、空白のキャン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 空白のキャンパスに描く私はっていうね、イベントが来てて、まあやってるイベント集会っていうのをやってるんですけど、まあ今ランキングがですね、254位ですね。うん、めっちゃやってる。今回はそのことについて話していきたいと思います。まあ割とね、真面目な動画になるんですけど、私昨夜がですね、やってる集会方法についてね、もう一つだけ教えたいと思います。もうね、めちゃめちゃド直球に答え言いますと、目を閉じて集会します。はい、もうちょっとね、何こいつ、何言ってんのこいつ、バカじゃねえのみたいな、 IQ250 ぐらいしかないんじゃねえのみたいなことをみんな思われたと思うんですけど、ちょっと待って、なんか250ってさ、 IQ250 ってめっちゃ高くない？まあそれは置いといて、まあとりあえずね、固め集会っていうのを、今回おすすめしようかなと。まあ おすすめしようかなっていうか、俺がやってるやり方で固め集会っていうのがあって、まあ普通に考えたらね、なんか縛りプレイみたいな感じがするとは思うんですけど、これ何がいいかって、目を休めることができるんですよね。俺ね、集会してて10時間ぐらい集会してる時あって、2日目でね。で、その時に、きついなって、一番きついなって感じた部分があってですね、それ何かっていうと、腕でも体でもなくて、目なんですよね。眼精疲労から来る疲れだったりするのが、めちゃめちゃ多くて、なんかね、夜寝る時ね、幻覚見ました。そのぐらいね、でもその疲れっていうのは眼精疲労から来てるものだから、まあどうにかね、これをね、改善できないかと思って、もう固め集会っていうのをやるようにしました。そうするとですね、次の日固め集会、まあ10時間以上やったんですけど、全然疲れない。ゲームやってる時って瞬きしないんですよね。なんでなんか目が乾いて痛くなって、なんかしばらくゲームできないとか、なんか目がシワシワになって水分がなくなって痛くなるみたいな感じのがあるので、瞬きしながらゲームすることができるんですよね。なんで普通に目が乾かないし、まあ、ドライアイとかの人にもおすすめできるんじゃないかなと思います。まああくまでね、まあ俺が感じた集会方法なんですけど、まあこれをやることによってね、多分ね、一日中やっても疲れないんじゃないかなってぐらい、本当にめちゃめちゃいいね、方法を見つけました。まあとりあえずこんな感じですね。まあ固め集会、定期的に右目左目にこう閉じたり開けたりしてやるって感じですね。ただですね、ちょっと問題が一つありまして、難易度なんですよね。難易度ね、結構下げないと、一つ、いつも自分がやってる難易度の一つか二つぐらいはね、下げないとね、結構ね、なんか固めだからやっぱり難しいんですよね。でも慣れちゃうと、まあ割とね、いけたりするんですけど、まあその辺はね、まあ自分の実力に見合ったものを選びましょうって感じですね。はい、まあこんな感じで、まあ昨夜流の集会方法みたいなのちょっと言いました。いやー、皆さんどうだったでしょうか。俺はですね、今回の動画、自分が真面目すぎてすげえ違和感がある。